かより池の坊花の甲子園2012大会最優秀校滋賀県比叡山高等学校華道部による池花デモンストレーションを行いたいと思います。このステージの司会進行を務めます松井香織と申します。どうぞよろしくお願いいたします。さて池の坊花の甲子園といえば、昨年もこのステージでデモンストレーションが行われ、高校生たちの花への真剣な思い、取り組みにプロのフローリストたちが思わず涙したこと、ご記憶にある方もいらっしゃるのではないでしょうか。それではまず2009年から始まった池の坊花の甲子園について映像をご覧いただきながらご説明したいと思います。池花池の坊を学ぶ全国の高校生が3人1組となり出場する全国大会です。競技は制限時間45分で3作品を池上げ、作品解説を行います。全国9つの地区で開催する地区大会では、花包みを開ける瞬間から全て公開、観客の皆様による投票を行い、最も得点の高い1校だけが全国大会の行われる池花発祥の地、京都六角堂に招待されます。体育会の生徒に比べて発表の場が少ない華道部員に、機会と目標と活躍の場を作り、池花をしてよかったと感じてもらえることを目的にしています。大会テーマは今咲かせよう君の花。出場までに重ねた努力、乗り越えたこと、そして仲間、大会を通じて多くの方の前でお花を生けることで、高校生活にも大きな花を咲かせてほしい、そして出場者たちの将来を明るく照らしてほしい、そんな願いが込められたテーマです。それではここで初年度の2009年から4年連続エントリー、2009年2010年大会では2年連続の近畿地区代表校に選出、そしてついに2012年大会で日本一の最優秀校に選ばれました、滋賀県比叡山高等学校華道部チーム向かい風の皆さんにご登場いただきましょう。どうぞ。池の坊花の甲子園ということで、全国大会ではプラカードを持って入場行進をしています。これは実際に滋賀県比叡山高等学校が使用したプラカードです。そして真ん中、全国大会最優秀校に贈られる最優秀校旗です。比叡山高等学校の校長室に飾ってあるものをお持ちいただきました。そして地区大会では全国大会に進出が決まった学校に全国大会行きの巨大切符をお渡ししています。今回はスペシャルバージョン、全国大会からここ東京ビッグサイト行きとなっております。延暦寺学園比叡山高校は伝教大師最澄上人が延暦7年の788年に延暦寺を開設された後、
三位学章式の学則を制定され、厳しい精進と体験をもとに、一軍を正す人、よく行いよく言う人、己を忘れて他を見す人の育成を目指すことを教育理念とする学校です。学校は世界文化遺産比叡山延暦寺の門前町として栄えた滋賀県の大津市、琵琶湖の西の坂本という町にあります。里郷や日吉大社、東照宮、正源寺、滋賀院など、かつての面影を今に伝える史跡を豊富に残る、そんな場所で華道部の皆さんは学んでいます。そして滋賀県比叡山高等学校の華道部は花の甲子園に第1回から4年連続でエントリー。2009年、2010年と連続で近畿地区代表に選ばれ、2010年には第2位である優秀校を受賞。2011年は優勝を目指していましたが、なんと書類選考で地区大会敗退。地区大会の場に立つことすらかなわず、全国大会も観客席から見学、悔し涙に暮れました。その時、自分たちには向かい風が強く吹いているのだと思い、その向かい風にもう一度立ち向かおうと考え、チーム名を向かい風としたそうです。その悔しい思い、先輩や後輩たちの思いを背に挑んだ2012年大会では、見事最優秀校として、いけばな日本一に輝きました。優勝後は、原由紀子滋賀県知事への表敬、NHK をはじめとする各放送局の取材、中には生番組中に花を生け込んだこともありました。また数多くの新聞社で記事として取り上げられ、比叡山高等学校華道部の活躍は広く知られることとなりました。それでは3名の皆さんに自己紹介をしてもらいましょう。まずは岡本真美さん、お願いします。はい、前部長を務めておりました岡本真美です。現在は大学に進学しています。華道を始めたのは高校1年生の時で、最初は戸惑いもありましたが、練習を重ねていくうちに楽しさを見出し、全国一になり、そしてこの場に立てることができました。今日一日、これから頑張りますのでよろしくお願いします。今村優子さん、お願いします。はい、全副部長を務めていました今村優子です。私は6歳の時から華道を始めています。華道をやっている時が一番幸せな時です。今日一日よろしくお願いします。今村さん、ありがとうございます。それでは長谷あやめさん、お願いいたします。今部長を務めています長谷あやめです。私は中学2年生の時から華道を始めました。先輩の後を引き継ぎ、これからも頑張っていきたいと思います。今日はよろしくお願いいたします。長谷さん、ありがとうございます。それではお待たせいたしました。いよいよ3人にお花を生け込んでもらおうと思います。準備はよろしいでしょうか。大会では45分で生け込みを行いますが、フラワードリームスペシャルバージョンということで、10分30秒で生け込んでもらいます。それでは生け込みスタートです。
大優勝旗を折った旗本で制作していただいています。創始州の高校野球にも負けない立派なものです。
それで優勝して思いが叶って、また今は次の夢に向かって頑張ってほしいと思います。最後、長谷さんはいつもどんな気持ちでいけばなを受けているんでしょう。お花を受けている最中はすごく幸せな気持ちです。私が生けたお花をいてくれた人に感動してもらえればいいなと思いながら生けています。今日はこんなにたくさんの方にあの作品を見ていただいてますので、しっかりと見てみんなと感動してもらいましょうね。ありがとうございました。先ほど花包を開けて初めて花材が分かると申し上げましたが、地区大会では地元の花材を1種類だけ持ち込んでいいことになっています。そうしますと、県の花、市の花を持ち込んだり、交渉に使われている花を持ち込んだりする学校がたくさんあります。学校によっては花の甲子園での活躍が報道され、学校のご近所の方が花材を提供してくださったという学校もありました。甲子園ということで地元の花材を使うことで郷土愛や故郷を思う気持ちを育んでくれる、お花が人と人、人と地域をつないでくれる、お花って本当に素晴らしいなと思います。普段こんなに大きなステージで生けてませんので、今日のために毎日大きなステージで生える花は何かと考えてきました。運動部の生徒さんが夜遅くまで練習しているというのは皆さんもよくご存知かと思います。でも生け花に対して稼働部員が花の甲子園のためにこんなに努力をしているというのはあまりご存知ないのではないでしょうか。花の甲子園本番だけでなく、フラワーブレイブのこのステージについても、いつも45分でしていることを10分でするため毎日頑張って練習をしてきました。その彼女たちの日頃からの努力が今日どのような作品になって出来上がるのかということを楽しみにしていただけたらと思います。だいぶできてきたようですね。今あの作品は皆様に背を向けた状態です。制限時間終了後、私が3杯という掛け声をかけましたら、くるっと皆さんの方に正面を向けてもらいますので、その時までもうしばらくお待ちいただきたいと思います。実はこの3つの作品には共通のテーマがあります。この後作品が完成しましたら、それぞれの作品について彼女たち自身から作品解説、いわばプレゼンテーションを行ってもらいます。その時にテーマがどのように生かされた作品であるのかをご覧いただければと思います。まもなく完成ですね。よろしいでしょうか。作品はバッチリ出来上がりましたでしょうか。10分であっという間ですよね。
今テーブルをきれいに直しております。こうやって周りを整えたりするのも素敵ですね。素晴らしいですね。では行きますよ。私の3回という掛け声でお客様の方へ作品を向けてください。ではこのような作品が出来上がりました。3回怒ってなんかないよ、ただお前の諦めた姿が見られない。ゆっくりとな作品が正面を向いています。下を向いてないで、次は頑張れよ、結果より気持ちだろう、俺らに必要なのは。まずは岡本さんお願いします。はい、今回私たちの全体のテーマはせーの輝きこれから一人一人テーマに沿っていけたお花を紹介したいと思います。ではまず私から始めたいと思います。自己紹介でも言ったんですが、私と彼女は大学1回生になりました。そして新生活を始めています。私の通っている大学の通学路にはコデマリが育成されています。一つ一つは小さな花ですが、小さな花が集まって大きな花になるととても心が癒されます。そして周りの草木も引き立ててくれているように思ったので、今回使用してみたいなと思いました。そしてこちらのストレッチをご覧ください。今にも飛び立つような鳥たちを表現しました。全体的に躍動感が与えられたかなと思っています。そして今回この東京ビッグサイトというとても大きな舞台で行けさせていただけるということですだったので、スターチスとカスミソウを使い華やかに、そして美しく、そして今回のテーマでもある輝きをイメージして行けさせていただきました。以上です。ありがとうございます。では続いて今村さんお願いします。今回行けたこのマスは実際甲子園、花の甲子園で使わせていただきました。そして春は新しい季節です。でその季節を教えてくれるのは花だと私は思っています。それで私たちは新しい夢に向かってスタートを切りましたので、そのスタートを切ったという躍動感を龍谷リーネで表し、オンシジュームでこの花があることによってこの3人の共通点であるその花がそのあることできらびやかや輝きを
この3人でお花を生けるのはすごく楽しかったです。布団を織ることで3人の切磋琢磨に練習するシーン、レースフラワーで緊張しながらも花の甲子園に出場し心が一つになったシーン、グロリオサで今輝いている私たちを表しています。この3人でお花を受けるのは今日が最後となりました。今まで一緒に練習してきた先輩方、そして一生懸命指導してくださった先生方に、せーの、感謝の気持ちを込めて受けました。以上です。決勝では緊張してますが、輝きというテーマにふさわしく、3人はいつもとびきり明るい笑顔で笑いが絶えません。そんな3人を表すような明るい作品に仕上がっているのではないでしょうか。ありがとうございました。頑張ってくれた3人の生徒さんにもう一度大きな拍手をお願いいたします。ぜひ皆さんに応援していただきたいと思います。花の甲子園は全国を9つの地区に分けて地区大会を行います。その地区大会を勝ち抜いた学校を京都六角堂に招待し全国大会を行います。運動部の全国大会と同じように生徒さんたちの真剣な取り組み、練習があります。花と向き合い、伝統文化と取り組む真摯な眼差しがあります。今年の花の甲子園2013にもご期待いただき、そして何より会場に足を運んでいただければと思います。後輩たちと一緒に今年の花の甲子園でも
活躍できるように毎日の稽古を一生懸命頑張りたいと思います。ありがとうございます。会場の皆様の温かいご声援をいただき、チーム向かい風のラストステージを無事に終えることができました。会場の皆様どうもありがとうございます。それでは比叡山高等学校華道部の皆さんが退場いたします。皆様盛大な拍手でお送りください。滋賀県比叡山高等学校華道部の皆さんによるデモンストレーションを終了いたします。皆様の温かいご声援心から感謝いたします。誠にありがとうございました。